は回復を待つぞ。どうした、その程度ではこの俺は倒せんぞ。まさかおめえが瞬間移動までできるようになってったな。こりゃオラも全力でやるしかねえみてえだ。やっと姿を現したか、スーパーサイヤ人。そうでなくてはつまらん。これで決まる。宇宙で一番強い男がな。クソ、これじゃキリがねえぞ。どうした、さっきの勢いはどこへ行った。終わりだな、スーパーサイヤ人。何？スーパーサイヤ人が2人？勘違いするな、カカロット。俺はお前を助けに来たわけじゃない。お前を倒すのはこの俺だからな。猿が何匹いようと同じこと。まとめてあの絵を送ってやる。こらえたぞ。少しばかりきつかったぜ。何？ビッグゲテスターから他にも生産されていた。疲れ果てた悟空とベジータにメタルクーラが容赦なく襲いかかる。お前たちが倒したクーラも全てビッグゲテスターが生み出したものだ。まだ戦える力は残っているかな。やっぱやるしかねえかな。クソ、めまいがするぜ。悟空とベジータの必死の戦いにより、ついにメタルクーラは完全に打ち破られた。もうら叩きたくねえぞ。貴様と意見が合うとは珍しいな。俺様もあんな野郎の相手はもうコリコリだぜ。おい悟空、大丈夫か。こうしてクーラは野望と共に倒れ、シンナメック星にも平和が戻った。地球へと戻った悟空たちは次なる戦いに備え修行に励むのであった。